大地震来たって思うぐらい稲妻みたいになってるんですよ。上じゃあ何ってなったらこれは何もないんですよ。そこで気がついたんですけど、全部前の住人のだったんですよ。どうも、たけしです。今日は家についてです。僕はこの家に引っ越してきて、1年経ったんですね。で、周辺のお店であったり、カフェとか街並みはすごく気に入って、立地もいいしっていうのですごく好きなんですが、ちょっと疑問に残ることがありまして、って思うようないくつかあるので、その話ができればなって思います。まず入居した時から電気が半分消えてたことがありました。で、このメインの電気になるんですけど、天井についてるそれがね、僕がここに引っ越してきて、でそれまでずっとホテルで暮らしてたんで、なんかやっと自分の家やみたいな感じで、ここから新生活スタートするんやみたいな感じでワクワクやったんですね。で荷物とか全部搬入し終えてこう生活してたんですけど、なんか暗ないってずっと思ってたんですね。で、部屋のこの奥側が暗く感じてて、で、こっち側に大きい窓があるんで、その反対側って考えたら、光が入らへんのかなみたいなっていう感じでなんとなく思ってたんですが、ある時電気確認したら完全に半分切れてたんですよ。っていうのも基板があって、で2つに分かれてこう LED みたいなのが張り巡らされてたんですけど、その片側が完全に消えてて、でこれ住んでる時からやんってそこで気づいて、なんか暗いなと思ってたのそれかみたいな、そら暗いなっていうのをそこで分かって、でこう不動産に連絡してすぐに変えてもらうっていうことになったんですが、それも正直対応めっちゃ遅かったし、なんかこの曜日に来るって言ってたのにいつまでたっても来えへんやんみたいな感じやって、でこっちから連絡して初めて、なんかすいませんコロナになってましたみたいな感じの返答で、ちょっと今体調不良で行けないですみたいな、なんかほんまかちょっとわからんようなことを言うようなところなんですね。で結果的には電気変えてくれていいんですが、それもなんか1回目発注した電気が別のタイプやったみたいな感じらしくて、でまたその発注待ちみたいなのもあったり紆余曲折あって、最終的には変えてくれたんですね。でなんかもうその段階で韓国ってこんなもんなんかなみたいな、国違えば結構こういうことあるんかなみたいなっていうのを思って、であとすごい気になってたのが、このクロス壁紙がすごい変わってないというか、絶対前使ってた人のそのままやんみたいなっていうのがあって、ところどころなんかシミ醤油みたいなもんついてるし、なんか絶対前ここにベッド置いてたやんみたいなこう汚れもあったりして、なんかそういうのって変われへんのかな、新しく引っ越したらこの国ではっていう感じに自分で納得できてたんですね。でもその一つ二つ気になってきたら、だんだん他のところにも目が行くようになってきて、ですごい細かいので言えば見えてはいけない素材が見えてるっていう場所があって、こっちに2つ、クローゼットみたいなでっかい収納と棚がいっぱいある収納があるんですけど、2つでそこをちょっと見てもらいます。これがその収納なんですけど、なんか分かりますかね、これが何やこれって思ってて、でこっち側とはまた別なんですよ。なんかでこっち側はなんか正式っぽくて、っていうのもこの扉の部分のこのツルツル感とこのツルツル感一緒で、でもこっちのこのツルツルとこっちはなんか音分かりますかね、なんか完全になんか裏の見えたらあかん素材というか、なんかちゃうやんっていうのがめっちゃ感じて、ここもよく見たら気になるなみたいなポイントです。で収納の上ぐらい別に何も問題ないしいいんかなっていう感じなんですが、ちょっと実際に実用性に被害出てくるやんみたいな疑問に思う箇所があって、それが洗面のボタンなんですね。これをちょっと見てほしいんですけど、このボタン2つあって、で下がこの洗面の電気なんですよ。で上じゃあ何ってなったら、これは何もないんですよ。ただのボタン
何が動いてるわけでもなく、何がオンオフなるわけでもないボタンが僕の家にはあるんですね。で一瞬あのボタンが換気扇じゃないんかなって思ったんですけど、洗面に換気扇がなくて窓だけしかないから何も起きないんですよ。ブーンって音鳴るでもなく。なのであれはちょっとたまに面倒くさくて、特にこっち住み始めた頃はどっちが洗面のボタンかわからんみたいな。だからそれになんか一瞬混乱するというか、煩わしさが一個出てるんで、それはちょっとなんやねんこれみたいなは思いました。であと洗面の中なんですが、これがまあ綺麗なんですね。それが決め手みたいな部分あったんですよ、部屋決める時に。なのでそれは満足なんですが、この洗面のところのタイルがひび割れててすごくて、大地震来たって思うぐらい稲妻みたいになってるんですよ。それは住み始めた頃からあったし、でなんかだんだん広がってないみたいな、亀裂が進んでないかみたいなって思うようにもなってきて、それはちょっと怖いんですが、ちょっと経過見ようかなって思ってます。こういろいろ家問題はあるんですが、実際この街が気に入ってるっていうのもあるし、で引っ越すまでもないなとか、不動産に言えばいいんですけど、正直、わざわざ言うまでもないしっていう感じなんで納得はしてるんですが、それとあと国が違うので、日本の感覚じゃないんかなその辺はみたいな、韓国はこんな感じなんかなっていうので、納得は一応してます今のところで。あとこれは余談なんですが、韓国って川が日本とはまた別なんですね。日本ってなんかちっちゃいしましまの川が結構代表的なものになると思うんですけど、こっちって赤いエカっていう、日本にもおるらしいんですけど、なんかとにかく強いパワータイプのやつがいてるんですよ。でかいし。でそいつに噛まれるともう500円玉ぐらいバーンって腫れてめっちゃ痒くなるみたいな。で僕初めて噛まれた時にそれがジンマシンと勘違いしたぐらいめっちゃ腫れたんですね。だから何かアレルギーみたいなの疑って、その昨晩に食べたご飯が何か反応したんかなみたいなで怖くなって、その時一緒にご飯食べてた友達になんか昨日食べたやつ今日何もなかったみたいなって聞いたぐらいすごいやつがいてるんですよ。でこの家引っ越してきて、部屋過ごしてたらその蚊が現れたんですね。でその前の経験もあるんで、もう絶対ここでこいつは倒しておかないともうやばい。しかもその蚊は夜になったら活発になる蚊なんで、絶対に寝てる時に刺されるんですよ。なので寝る前に絶対倒さなっていうので部屋中探して、で壁に止まってるのを見つけたんですよ。でもうバーンと叩いて、でゆっくりこう手離したらそいつは壁にこうへばりついて死んでて、よかったと思って、で案の定僕の血は吸われてたんですよ。だからその血をこうティッシュで拭くんですけど、こうちゃんと取れないんですね。こうシミになってしまって、でそこで気がついたんですけど、僕がなんやろこれ醤油かなと思ってた壁にある天井とかにあるシミは全部前の住人の血やったんですよ。僕はそんな家に住んでます。では。